作したスパンカーを会場で初めて貼ってみます。うまくいくのか。あ、いい感じですね。結構力を入れて貼ってみましたが、びくともしません。まあ船が立つかどうかなんですけどね、その辺を少し調査してみたいと思います。なんだろうね。なんじゃろなんだろうね。う。おお。寄せるよ。はい。そっちに寄せるよ。はい。はい、取った。はい。お、うまい。ありがとうございます。いいね。これはいいね。はい、ありがとうございます。入れます。場所変えようか。釣れた？釣れたかい？釣れたかい？釣れたかい？お、しょう、これは引き下ろし。それあんまり硬くしてない。硬くしてる。あんまり硬くしてない。じゃあ、タモいるかい？いるな、それ。ちょっとタモ取って怖いな。何かな？何が釣れたかな？ゆっくりでいいからな。おうおう。これええんやない。タイちゃんだけタイかな、これ。おお。うんうん。おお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 おっしゃー。おおい、やったやん。やったね。やったね。やったね。やったわ。やりましたわ。やりましたわ。やったな。ちょっとポーズだけ。これ昨日もね。はい、やったやったー。よっしゃー。
なんかい？ハモいるかい？おお、いいぞ。はい。でっかいの来たかい？ブリ？ブリかい？ハモ来たい？向こうに流してこっちに流してくださいや。よっしゃー。おい。はい、それは持てるね。ちょっと持って。
ここまで来たらもう来ました。 OK。